もうね、これで最後ですからね、クマたちね。今クッキーね、クマたちはね、多分合計でどんぐらい食べてんだろう。もうとりあえず30個は確実に投げてますね。50個ぐらい投げたのかな。コディアックベアとは、全世界でアラスカのコディアック諸島のみに生息する世界最大の大きさになるヒグマの亜種で、大きさは最大で立ち上がると 3.3メートル、体重は1トンを超す大型のクマです。かつては阿蘇カドリードミニオンや八幡平熊牧場にもいましたが、現在は北海道上川町の北の森ガーデン熊牧場に2頭が残るのみでした。昔はですね、知床だとか網走の方向に旭川から向かうときに必ずこの北の森ガーデンの前の道路を使っていたんですね。そのため北の森ガーデンはサービスエリア的な立ち位置にあって、多くの観光客の方でにぎわっていました。ですが近くに高速道路ができてしまったことで、この北の森ガーデンを使う方が激減。また昨今のコロナの情勢もあり、残念なことに2021年10月31日をもって施設の閉園が決まりました。このコディアックベア、希少なクマであることもあり、国内で見られる最後の機会となる可能性が高かったため、このコディアックベアの最後の姿を撮影しに北の森ガーデン熊牧場に行ってきました。
なんか大きいケースとかあったりしますか？あ、ありますよ。10個ぐらい一気にまとめて、すいません。あ、かわいいやつが。普段っていうのは人参とか食べてるんですか？普段ね、あのホテルから出てるね、残飯あげてるんですよ。あ、そうなんですか。雑食性なんで何でも食べるので。あ、皆さんほら最後の姿ですよ、コディアックベアの。ねえ、寂しいですね。まさか知ってすぐにいなくなってしまうとは思わなかったですわ。グジュタさん、こんにちは。初ライブ見れました、ありがとうございます。初ライブ、コディアックベアです。どうぞ楽しんでください。短い時間ですけどね。 M さん、カットミさん、石川さん、こんにちは。ここね、マジでね、 おやつ入れる難易度が高いんですよね。めちゃくちゃ私たちがね、このコディアックベアを日本で見れるのはあと6日で終了です。これごめんなさい、名前がね、わかんないです。クマちゃんはどこに行ってしまうんですか？ここでね、飼われてますよ。あの、閉園した後も一応ここでね、あの、暮らす予定です。どこに置くかな。いる場所が見当たらないな。そこなんか見たら、落ちた。みんな自分の足で立ってよ。みんな足でなんとか立って、みんな。ちょっと待って。もうさ、みんな僕のお財布の中の千円札全部なくなっちゃったよ。自分の餌にはお金かけないのに、クマの餌にはもう自分の餌の10倍ぐらい値段かけてるわ。そうか、ラーメン食べて帰ろうと思ったんだよね。上川も旭川も、旭川近いんですよ、旭川。ラーメン食べて帰ろうと思ったのに、一応食べて帰らないと思う。そもそもなくなっちゃったもん。よし、秘密兵器だ。うまいことくくりつけられないかな。よし。はるはるさん、どうも。こんにちは。飼育員です、飼育員。これ、行くぞ。お庭のこと。じゃあ、行くぞ。喧嘩すな、喧嘩。ここも入れるの難しいんで移動します。こっちが移動します。
ついてくる。よし、じゃあ見直しここでやるぞ。はい、熊田集合、こっち集合、集合、集合、集合。